本日は大船駅の東口、ずーっとですね、朝の6時半から、今12時10分ぐらいなんですけれども、ずーっと、駅頭をやっておりました。私、こんなに長時間、ビラを1回につき配るっていうのはそうそうないんですけれども、今日は、5時間半駅に立たせていただきました。頑張りました。ということで、本日は12時10分に大船駅を上がらせていただきます。